はい、皆さんどうもです。アンチェインでございます。第11回俺の端末選手権、海底大決戦、星13ですね。マゴロクさんでいきたいと思いますと。危ない。早速危なかったけど、いい感じでダメージが通ってますね。はい。で、マゴロクさんのアクセサリーとつけて、本人のね、オートスキルと含めて、9割カットを達成している状態なので、かなりカチカチでございます。さらに、闘魂っていうスキルが強化スキルじゃないので、レイン文字とね、チャージ 50%、あれが、重複するんですよ。だから、90% チャージが可能ということで、90% チャージになると、もうチャージスマッシュめちゃめちゃ強くなる。一発当てるだけでこうやってね、敵ひるむから、チャージスマッシュの2段階目を当てると、小型の敵をこう一発でひるんでくれるんですよ。で、そのチャージ時間がめちゃめちゃ早いから、もう半永久的に敵をこうはめ続けられるっていうね。すごく、バスタースピンよりも安全に回収できるところもプラスです。こんな感じで。1段階目だと、こう、2発当てなきゃいけないんだけど、2段階だとね、1発でこう、ピュってくれるので。さらにこの物質、そこそこ範囲が広い。この、紋章って言えばいいのかな。その外からでも当たってたりするから、結構広いんですよね。火力もなかなか出てるっていう。よっ。こんなもんかな。オッケー。あとはこのタヌキから。はい。こんな感じですね。回収して、カニさんをこれで一発。オッケー。すっげえ、バフォメットも結構入ってる。さすが魔族突破。はい、来ましょう。で、S1 もね、攻撃とか状態樹とかそんな全くないから、自分にこう闘魂っていうバフをかけるだけなので、だからその点も本当に、それだけだから、消費 SP もね、お手軽で、本当に使いやすいスキルとなっておりますと。あ、間違えた。ミサイルだけが怖い。60万。結構な火力出せてますよね。オッケー。ちょっと逃げられた。それでも30万入ってるから、最後の一発がでかいね。この辺から撃ちたいな。ここ。あ、最後しか入んなかった。まあ。よくない。オッケーか？あ、ちょっと最後で入んなかった。ちょっとずれると入んないな。とはいえ、でも結構ダメージは稼げてる。顔面ミサイルだけ本当に気をつけないといけない。このレーザーと。で、もうこれ仕方がない。あめえ。ここ。よし。ちょっとダメージ受けちゃったから、もう、60万の火力は見れないかな。危ね。もうバスタースピンよりも本当に、チャージスマッシュの方が入ったりする。回収が楽、本当に。で、移動速度もマゴロクさん、自分のオートスキルで持っているからさ、結構ね、バスタースピンだと空振りしちゃうんですよね。半パニッシュ状態、今で。レイン文字で 100% の移動速度がかかっちゃうと、もうパニッシュ状態ですね。100万入ってるよ、今。誰に入ってるの？パンティだよね。こっからでも当たってる。あ、そっか、魔族特攻もついてるから、あれだったのか。よっ、あ、これダメなやつ。でも、届かないと。オッケーオッケー。お、当たる。意外ともう、範囲が長いな。判定が。オッケー。これはうまし。ほら、60万。いいね。まあ、もう、ピヨってるじゃない。弱ってる。ここ。
まあ、ちょっとなかなか全弾ヒットさせれてないんだけど、おっと。でも9割カット。さすが9割カット。すごい強い。ここ。いったでしょ。いかないか。いかないか。よし、オッケー。はい、こんな感じでございます。はい。なかったことになりましたね。マンティンの噛みつきは。というところで、まあ、本当に結構強いですよね。9割カットもできて、かつ、9割チャージ、90% チャージか、もできるから、で、アクションスキル 100% とか持ってたんですよね、50% 以上で。といったところもろもろ合わせると、本当に、いい感じに仕上がってるかなというところでございます。まあ、打属性弱点じゃなければ、あんまり特攻が入んないんで、火力がね、伸びなかったりするんだけど、まあ、打属性が弱点だと、かなり入りますよと。で、まあ、以前そのハリエット使ってたからさ、それと比べると全然違うもん、本当に。マゴルさん、今回やっぱ、ある程度の適性を持ってたんだなっていう感じがね、しましたね。はい、ということで、今回の動画終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。